皆さんとお会いできて嬉しいです。很高兴见到大家。菅野直樹と言います。他叫简野直基牧師。ジョンさんの友達なんですが、今日皆さんと、このように一日観光をしながら、何かイエス様の2000年前のガリラヤ湖を思い出すようなね、何かこう湖畔で説教され、そして弟子たちがそこで身元で集まって聞いていた、そんなことを思い出しております。真的是我感谢主跟他也做了朋友很多年今天能够和大家在一起，在这个湖旁边让我想到这个圣经里头提到的这个耶稣在加利利海和这个门徒们一起来分享，能够分享的话语，真的是我们向神感谢。イエス様は、自然をよく知り尽くしていました。耶稣他完全的了解这个大自然，世界を作られた方だからです。因为他是创造主。ガリラヤ湖っていうのはすり鉢状になっています。加利利海すり鉢状、すり鉢っていうのはこういう形ですね。它是这样一个形状で、それを真似して作ったのが円形劇場っていうのがあります。那个就是学了这样子一个样式我们有这个圆形的剧场。ある場所に立って話すと、数千人から何万人もの人たちに声が届きます。在那个地方很奇妙的站在一个地方，它可以跟几千人甚至几万人来分享，都能听得到。そんな大昔でマイクの設備もないのによく2万人も話したなって思うのはね、そういうことなんですね。そこで届いたんです。何万人もに。在2000多年前还没有这些音响系统的时候，就是因为有这样子一个构造，耶稣能够同时2万人来讲道。それは給食の奇跡ですね。給食の5000人の給食の奇跡。就是那个5饼2鱼的那个神迹おそらく女性と子供を除けば2万人はいただろうと思われます。就是除了这个小孩和妇人，大概我们猜测有2万人，加上这个5000人5000成年人。あれから2000年後、何かこうイエス様が目に見えないですけど、ここに立って私たちを励ましておられるような感じがいたします。感谢主这2000年过后，就是感觉到耶稣现在就在我们当中来鼓励着我们。私は東京の品川で生まれました。我在東京的品川出生。韓国やアメリカに留学したこともあります。去過韓国、美國留學。でも外国に行って感じたのは、やっぱり日本が一番だなってことでした。去了外国還是感覺到日本是最好的。もちろんそれは私にとってですけれど、那當然是對他來說，對我也是感覺上。神様はこの日本で日本語を使って福音を伝えなさいと私に導かれたのではないかと思います。我想就是上帝的帶領，就是要用日語來向日本人傳道。神様は私の全てを用いて伝道の働きをさせてくださっているような気がします。上帝真的就是使用我能夠來傳講他的福音。我感是。私は、父方の先祖は1000年間続く神社の神主の家系でした。其实他的爷爷是这个超過1000年吧就是这个神社的这个住持日本の最も中心的な宗教ですね、神道という。这个神道教是大家都知道日本最重要的这个宗教そして母方の方は牧師やクリスチャンの家系です。我的母系那边就是牧師就是基督徒。何か日本人の心を、捉えるようなそういう、宗教やあるいはキリスト教の家系に生まれさせて、この日本人をリバイバルさせ、また福音を伝えさせるために何か用いてくださっているような気がいたします。所以我感受到这样子的环境就能够造就他成为一个在日本传扬福音的一个宣教士，一个牧师。私は弁護士になりたいと思ったことがありました。以前我也想当过律師。お医者さんになりたいと思ったこともあります。想過当醫生。政治家になりたいと思ったことがあります。也想過当政治家。全部閉ざされました。所有門都關上了啦。18歳の時には18歲的時候芸能界にスカウトされました。其實有人要叫我進入這個演藝界そして歌手になるように主が
導かれて、いるかなと思ってたんですね我。那时候觉得可能上帝要带领我成为一个歌手，キリスト教の音楽を、テレビやまたメディアを通して伝えたいなと思ってました。可能就是透过这个电视啊，这个传媒能够在上面唱这个圣经的歌诗歌。18歳の時ですから浮かれていましたけれど、その時イエス様の声が聞こえました。18岁那个时候就很年轻旺盛气盛可是听到上帝给我的话语，あなたが黙れば石が叫ぶ。如果你不唱歌的话，石頭都要欢唱。ルカ19章の言葉です。路加福音19章。そしてその私を乗せるロバとしてあなたは私に用いられるんだと、そのように召されました。那時候就感受到神使用一匹驴子一样，上帝也要使用我，能够在他的国度里头。ロバは飼い主のところからほどかれてイエス様を乗せるために連れてこられました。那个驴子就是解开了他的绳子，然后耶稣就坐在上面，上帝就使用了他。あなたは世の中から解かれて私を持ち運ぶ、私の言葉を語り、また私を持ち運ぶ、そのような人になりなさいと18歳の時に召されました。同样的，我就感受到上帝要释放我要解开我们然后被他使用，能够在他的神国度里头。私が行きたいと思った道はことごとく閉ざされましたけれど、我要去的这个方向上帝都把它关上了。イエス様は、私が宗教的な家系に生まれたことや、またそのことを通して今、キリストの愛を伝える、そういう牧師伝道者にさせていただいている、そういう賜物が、神様から与えられて用いられていると思います。感謝主上帝，我感受到上帝就是给我这样子一个恩赐，透过这样子一个环境使用我能够在他的国度里头传讲他的话语。私の気持ちとしてはね、医者になったり弁護士になったり政治家になりたいって、それはすごい残念だったんですけど、でもそれでよかったなと思います。虽然我感受到想当律师、医生政治家等等，虽然没有当上了，虽然有一些感到遗憾，可是还是非常的感谢主，今天能够来侍奉他。神様の召しは絶対間違いがありません。上帝的呼召绝对没有错。新学生の皆さんも神様からのコーリング、召しをいただいて迷っていたり、また確信が持てない人がいるかもしれません。这当中也许我们领受的呼召，也许还没有非常清楚的。でもこの進学校の学びの期間を通してぜひその証明、コーリングというものをはっきりと持って、そしてそこに従っていってください。所以我就是希望也为大家祷告，在这个学习的当中，你们能够完完全全的领受上帝的使命，非常的清楚的，然后勇敢的踩出这一步来侍奉他。絶対に間違いありません。这绝对没有错。で、私は今、いろんなことをしている牧師なんですけど、ロボ伝道で有名な牧師になりました。我现在是做牧师，其实也做很多事情啦，不过就主要是在街头布道可以说是全日本第一，可能全世界第一也说不定。いや、実はね、1週間に一度日本全国にラジオで福音を語ってるし、テレビにも通しても聖書を語っています。我这个一个礼拜一次也透过这个收音机向全日本来这个传讲他的话语。YouTube も毎日やってます。我每天也透过这个 YouTube 来这个分享福音。でもなぜかロボ伝道しかしない牧師に思われてます。可是有时候觉得我只是在做街头布道，有些人觉得我私はそれでいいと思ってます。我觉得那也可以啦。とにかくロボ伝道っていうものはやりたいと思ったことがないのになぜやってんのか、そういうふうに考えたことがあります。就是有时候有感受到其实也不是很想做，可是就是在做着，也有这样子的时候也有这样子的想法的时候。例えば教会で福音を伝えるってことはすごく素晴らしい、必要なことです。在教会里头当人传讲福音非常的棒，这个是需要的。でも日本では 99% が教会の外にいるんです。可是日本99%是在教会外面的。そういう人に誰かが語らなければいけない。那些人必须要有人向这些人传讲福音。私がそれのためにもし用いられるなら喜んでそれをしたいとそう思っています。如果上帝就是要在那一方面来使用我，我就会很
很高兴的能够来侍奉他。神様はそのようにして福音を伝えるということを私に使命として与えてくれました。啊，上帝就是透过这样子就是给了我这样子一个使命。1年間200回以上やっていますけれど、一年超过200次做这样子的街头布道。皆さんとは、総理官邸前やまた、新宿駅で一緒にできて本当に嬉しかったですが、真的是很高兴前天能够在这个首相府还有新宿能够一起做这样子的街头布道。人間の熱心では絶対長く続きません。人的这个热情绝对不能够持久的啦。私たちがやりたいというそういう何か仕事があるかもしれませんけれど、也许我们有想要做的事情，想要做的我们的事业自分の力や自分の思いでやったとしても続かないものです。用自己的想法，用自己的力量去做，绝对不能够持续。でも神が召してくださって賜物をくださったら、その働きは続いていくし実を結びます。如果上帝给我们这样子的恩赐然后给我们这样子的这个呼召的话，我们去做的话，我们就可以不断的持续下去。ぜひ自分の思いをということをちょっと横に置いてみて、神様が何を私にさせたいと思っているのか、それをぜひこの進学校の学び、また日本での残りの期間を通して皆さん問いかけて考えていただきたいと思うんですね。有时确实我们要把我们自己想要做的，我们自己的想法放在一边然后站在神的角度，我们去思考上帝真的是要我们做的是什么，然后透过接下来的这个期间或者是在这个神学院里头学习的期间好好的来寻求上帝知道我们的呼召是什么。神の証明と賜物は変わりませんので、上帝的呼召跟这个恩赐基本上是一样的。ぜひそこに早く見つけて、そこに歩んでっていただけたら幸いだと思います。希望大家能够很快的找到你的恩赐，然后你的呼召是什么，然后往前行。私たちはキリストの体です。我们是基督的身体。頭がイエス・キリストであり、这个头耶稣基督是头。目があり、鼻があり、口があり、手があり、足があります。有眼睛、有耳朵、有嘴巴、有这个手脚。足の裏なんてかわいそうですよね。这个脚底很可怜いつも踏みつけられてね。時常被踩的。何か目立たないしね。大家也看不见他。でも足の裏がね、あの顔に対して羨ましがったりなんかしないように。可是这个脚底他也不会去羡慕他的脸みんな一人一人が神様から与えられたその仕事を見つけて、そこに生きたらね、本当に感謝できるはずなんですね。只要我们找到我们的位置，然后真的是从心中我们可以来感谢上帝。比べる必要なんかないし、不需要比较。その与えられた仕事をやることによって私たちは本当に大きな喜びを感じることができます。我们只要去行照着神的话语去行我们就可以得着喜乐。ですから私は教会で牧師もしてますけれど、特にこの、福音を伝えているということ、それが神様から与えられた召しだと思いますので、その福音を知らない人たちに届けることを喜びと感じています。我在教会里头也是一个牧师同时我相信上帝是要透过我在街上把这样子的福音传扬出去我在当中感受到我的喜乐。皆さん、神の国というのはキリストの体、その一人の人のように、一人の人が一つに動くように、同じ方向に動くように。神的国就很像一个身体，耶稣基督的身体，就是往同样一个方向前行。別々ではなくて一つになって私たちは神の国のために戦っていきたいのです。Amen， 就是不是不一样的方向我们都是往同样一个方向为着神的国度我们来征战。協力っていう字があります。协力大家知道这个汉字。日本語では十字架を書いて力3つ書きます。这个繁体字这是一个十字架嘛，然后右边有3个力力气的力。力を合わせるっていうのはイエスのもとに力を合わせるっていうことです。在基督的下面，这个我们合力在一起。ある人は教団教派が違うからとか、何かこう線を引いたり、また仲を互いをすることがあります。有时候我们会发现到会分什么宗派不一样的教会教团之类的，会有这样子的界限でもイエス様一人です。可是耶稣只有一位。そのイエス様を伝えるためなら一つになれるはずです。
只要我们来传扬这个福音哈，传扬耶稣基督，这是可以合一的。皆さんそういうイエス様のもとに一つになれるそういう伝道者や牧師や働き人になってほしいのです。我也希望大家能够成为这样一个合一的、有合一的一个牧师、一个传道者。もちろんそれぞれの教団を大切にするってことはいいと思います。我想这个分宗派教团教会，这个我们来去做这样的事情也 OK， 也是好的。でもイエス様のために一つになりましょう。可是为了耶稣基督，让我们能够来合一。またみんなと仲良くしなくたっていいんですよね。也许我们也不需要跟每一个人都很好啦。例えばこの肘はこの二の腕と腕とつながっています。这个我们的这个肘跟这个手臂还有这个二腕这样哇是结合在一起的吗？みんなとはつながってないですよね。肘は。可是这个肘它没有跟所有的部分连接在一起嘛。だからしっかりとね、何人かの人たちといくつかの与えられた場所でしっかりと結ばれつながれてるってことが大切なんです。可是不需要跟所有的连接，可是你必须要有一些是紧密的跟你连接在一起的同工。そのことによって全体が一つにつながるからです。就因为这样子它这个一部分一部分连接在一起，就会连接成一个整体。私は、福音を伝道するってことにおいて、年間200回やり、また、この間は韓国へ行ったし、またいろいろなところを回っています。之前我也去了这个韩国，也去了很多地方来做这样子的街头布道。いつも神様の導きに従うようにしています。每次都是圣灵的带领让我去了。イスラエルに行きたかったんですけれど、我想去这个以色列，其实お金が高かったりいろんな事情で閉ざされました。就是因为费用的问题各种各样的原因现在还没有去到。そしたら韓国に導かれました。那之后就被引领到这个韩国。韓国の人たちに福音を伝え、本当に多くの人たちが喜んでくれました。我在这个韩国分享福音，很多人就很开心、很喜乐。信仰を回復したり救われる人も起こされました。当中有得救的，并且这个信心重新被建造的。今、台湾や、シンガポールに、神様は何か導いてくださっているような気がします。我也感觉到现在可能上帝要引领我，也许以后会去到台湾或者新加坡、马来西亚来分享。そしたらジョンさんから連絡があって、今回一緒に伝道しませんかと連絡があったんです。那之后就接受到我就联系到他有这样子的一个短宣。こっちから行く前に来られた。そして神様が何か、道を開いてくださっているような気がいたします。我还没有去之前，上帝就把我们带来了，感觉到就是圣灵的带领在当中。知り合いもそんなにいないし、何か当てがあるわけじゃありません。我也不是有很多的朋友，认识很多人でも神の導きなら、ぜひ台湾、そしてシンガポール、マレーシア等に、福音を伝えるために、行きたいと思っております。如果是有上帝的带领，也希望能够去到台湾这个新加坡、马来西亚能够分享福音。それは街頭で伝道するのか、あるいは何か会場、スタジアムみたいのを借りてクルセードみたいのやるのか、それは形は分かりませんけれど、神様に今祈っています。也许是在街头布道，或者是在这个教会里头，甚至能够办一个很大的这个布道大会都不知道。我们就是要放在祷告当中。ぜひまたシンガポールに私が行くようなことがあったらね、皆さん一緒にね力を合わせて、福音を伝えるためにまた交わり、そして戦っていただけたら嬉しいです。如果能够去到新加坡或者是任何地方希望能够重新能够跟大家有这样子的连接，能够有这样子的这个团契，能够一起来侍奉主。我是这样子的祷告的。皆さん福音をしっかりと持って出ていきましょう。让我们紧紧的抓着福音，让我们出去。第一にこの福音は罪の許しを与えます。第一就是这个福音呢，能够释放能够赦罪。東が西から遠いように罪は完全に許されます。东离西有何等的远，上帝的慈愛也有多，罪犯也離我們多遠。地球上考えると東から西っていうとね、ぐるっと回ってきちゃいますけれど。你看地球其實東和西其實是轉一圈啦。また罪が許されたのに許されないってことはありません。
可是这个罪哦，没有说，哎，感觉我们又被这个原谅了，哎東と感觉没西っていう有没有被原のは谅。もう宇宙からずっと向こうまで突き抜けて二度と戻ってこない。可是东和西哦，如果以宇宙来看的话，是真的是完完全全的，是没有连接在一起的，是完全分开的。完全な許しがあるんです、この福音に。这个福音就是有完全的赦罪的大能，これを伝えていきましょ让我们一起来分享这样子的う。福音。2番目、イエス様は共におられます。耶稣与我们同在イエス様を信じる人はいいことだけが起こります。啊、信耶稣只有好的事情啊，全部成功します所有都成功とは言われませんでした。啊、没有这么说的啦。这个日文哦，它是不知道是还是不哇，哎，所以是不是哈？不是不是哈，没有这么不是所有都成功的哈。いいこともあるし、辛いこともある。有好的事情，也有坏的事情。でも辛いことがあっても悲しいことがあっても、イエス様は私は共にいるって言われたんです。即使有不好的事情，有困难的时候，这个圣经告诉我们的，神都与我们同在。どんな時にも共にいてくれる。无论在任何时候，他都与我们同もうそれ在。はすごい違いですよね。那真的是很大的差别哈。イエス様を知らない人は孤独です。啊，这个不认识神的人很孤单。私たちはどんな時にもイエス様が共にいてくださる。感谢主，我们无论在任何時刻，上帝都与我们同在どう。ぞそれを忘れないで、让我们不要忘记，その福音を伝えていきましょう。让我们来传扬这样子的福音。私は世の終わりまでいつも共にいると言われました。直到世界的末了，我都与你们同在。またイエス様の十字架によって病気が癒されると聖書は語りま啊，す。圣经告诉我们，因着十字架也能够我们的疾病能够得着医治。もちろん病気になったら病院行くのもいいと思います。啊，当然哦，生病了要去看医生了，要吃药哈。医学も神の賜物です。这个医学哈，医药其实也是上帝的恩赐。でも聖書は啊，私はあなたを癒すと言われました。可是圣经告诉我们哈，我会来医治你，上帝会医治你。信仰による祈りは病気を癒すと言われました。有信心的祷告就能够病得着医治。打たれた傷により病気が癒されたとも言われました。因他的鞭伤，我们得医治。皆さん、福音の中に癒しがあるということをしっかりと受け止めて、それを伝えていきましょう。 Amen。就是我们也要领受哈，这个是福音有医治的大能，让我们带着这个信心来去传这样子的福音。自殺の原因のトップはおそらく病気です。啊，这个自杀最高的原因啊，最大的原因其实就是生病。病気というのは軽く考えないで深刻だっていうことを考えたいと思うんですね。啊，有时候我们这个生病哦，不要觉得看得很轻啦，我们病気の人に蛮とっ严重的て哈。イエス様が癒されるというのは福音です。啊，这个对生病的人来说，他的病得到医治就是他的福音哈。でまたイエス様は4番目、マイナスをプラスに変えてくださいま啊，す。第四点哈，这个耶稣把这个負面的转成正面的。私たちにいろんな問題がありますよね。我们有各种各样的问题吧，でもいいこともあれば悪いこともあるし、有好的也有坏的，そういうものがたくさんあります。我们有很多的事情。でもローマ8章28節を見ると万事益となると言われました。罗马书8章28节告诉我们，万事互相效力，叫爱神的人得益处。イエス様はマイナスもプラスもマイナスもプラスも全部ひっくるめて最高のプラスに変えてしまうというのです。耶稣就是把这个负的、正的、负的、正的全部加起来，都变成太好的了。皆さん、これがクリスチャンの生き方です。这就是我们基督徒的生命，すべてが益に変わる。所有的是万事互相效力，爱神的人得益处。皆さん、こんな福音どこにあるでしょうか。这样子的福音哪里找呢？まあ例えば日本の仏教系の宗教はですね、運命だから諦めなさいって言うんですね。日本的佛教有时觉得说这就是命运啦，让我们就是放弃吧。まあもちろんそれもね、全部間違ってるわけではないんですけど、这也不完全错マイナスはマイナスです。啊，负的是负的。神様が道を閉ざすこともあります。上帝也有把门关起来的时候。だから私たちが見て最高というよりも神から見て最高になるっていうことなん啊，です。很多时候不是我们看见这个最好的，而是透过上帝的眼来看这些事物。皆さん、それはね、後で分かることもあるんですね。这个有些时候是之後才会发现的。今分かんないかもしれないし、现在也许不知道なんでこんなことが起こったんだ。为什么会发生这样子的事情。義理のお父さんお母さんがなんで私たちのお金を使ったんだと、このジョンさん言ってますけど、我的岳父岳母为什么拿了我的钱，我也不知道。那个时候まあそんなこともね、後にこういうことだったんだ。
全部がね是一番良かったんだって分かる日が来るんです。之后就发现到，感谢主，原来是这样子。之后就发现到，这都是上帝的祝福。皆さんそれがもう分かってるから先取りして感謝していいんです。这个上帝都知道一切，所以我们凡事都要来感谢。だからどうせ感謝できるんですよ、未来になったらね。无论如何，无论怎样子的情况，我们都能够感恩。そうしたらもう先取りして感謝してしまいましょう。所以让我们就先来感恩感恩上帝。イエス様を信じて感謝する人はアーメンと言ってください。如果要感恩上帝的，我们一起来说阿门。アーメン。阿门。そして5番目、イエス様を信じたら天国へ行けます。信耶稣能够得永生，永遠の命があります。得着永恒的生命。今のこの地上というのは一部分です。这个世界上其实只是一部分。天国に行く準備期間です。这是我们去天国的一个准备。間もなく引っ越しをします。我们有一天要搬家的。本番はあっちです。这个真正要去的是那里。今はリハーサルです。这只是一个预备。準備期間です。这只是一个准备。ウォーミングアップです。这只是一个热身。ジョンさんがこの間横浜から、シンガポールに引っ越しする時も手伝いに行きました。那个时候他也来帮我从这个横滨搬到新加坡的时候。何かあれこれ差し上げます、持ってってくださいと。那時候我都把我的東西給了牧師也其他人もう次の地へ行くので、もうここの地に未練を持たないで、私にテレビをくれたり、あれこれくれました。是就是准备就去了啦，就是也不要在这边留下什么东西，所以我的电视什么东西都给出去了。そして引っ越したんですね。那我就搬家了。私たちもどうぞこの地上にあんまり未練を持たないでください。未練怎么翻译？未練。这个我们未尽之事，未尽之事所以我们不要觉得我们在这个世界上有什么未尽之事，未练这个字文叫做未练間もなく引っ越しするんです。我们就要搬家了。留恋，对，留恋比较好。留恋没有真的好留恋的。もちろんこの地上も大切です。这个世上其实也很重要了。福音を伝えなければいけません。要传扬福音很重要。でも私たちの本番は向こうです。可是我们最重要的地方是那个地方。そして人生というのはこの永遠と今を全部含めて人生なんです。这人生就包括永遠包括現在这个所有加起来就是人生。この地上は永遠から見たら瞬きのようなものであり。现在我们所活的，就是从这个整个宇宙来看，就很像一眨眼这样子。ひとときのようなものです。就真的是非常的短暂。皆さん、私たちはイエス様によって福音によって天国へ行けます。我们透过福音，我们能够去到天上。その福音を伝えていきましょう。让我们来传扬这样子的福音。イエス様が教えられた2つのことを最後にシェアいたします。最後想要分享2个耶稣的教導。1つ目は福音を伝えなさい。第一个我们要去传福音。 The Great Commission。这个是大使命。出て行って福音を伝えなさい。去10万民做他的門徒。すべての国民を弟子としなさい。10万民做他的門徒。これは命令であり、这是命令。絶対にやらなきゃいけないことです。这是我们绝对要做的。選択ではありません。这不是選擇題。ぜひ私たちはそれぞれの賜物や召しに応じて福音を伝えていきましょう。让我们用我们的恩赐来去传扬福音。弟子を育てていきましょう。让我们来建立門徒。これが私たち地上に生き続ける意味なんです。这是我们生存活在这个世界上的意義。そしてもう一つ。还有一件事。それは The Great Commandment です。第二就是大命令。互いに愛し合いなさい。我们要彼此相愛。ただ福音を伝えるだけじゃなくて、不只是来传扬福音。それは愛する心で福音を伝えることであり。让我们带着愛来去传福音。そして自分がしてもらって嬉しいことをすることであり。就是別人做在我们身上的，我们要做在別人身上。イエス様が愛された愛で人を愛することです。我们领受了神的愛，我们要把这个愛分享出去。旧約聖書の愛は自分を愛するように隣人を愛する愛でした。旧約聖書時代は。旧約里頭就告訴我們，我們要自分を愛するように隣人を愛しなさい。我們要像愛人如己。OK， でそれもすごい愛ですけれど。那也是很好的愛。でもイエス様が教えたのはもっとすごい愛です。可是耶穌教導的愛更加的厲害それを私が愛したように愛しなさい。就是我要愛別人如我愛他們一樣。どれほど大きな愛でしょうか。這是何等大的愛。
友のために命を捨てる愛。为朋友死去牺牲的愛。ユダヤ人にとって一番大切なことは自分を守ることです。犹太人哈，最重要的就是要保护自己他们的文化。自分の命を守ることがユダヤ人にとって一番大切だと考对えます。犹太人来说，他们就是要保住自己的性命是最重要的，だから自殺は一番大きな罪と考えます。所以他们觉得自殺是最大的罪。でもイエス様はそのユダヤ教をはるかに超えて友のために命を捨てると可是言われました。这个耶稣的爱是真的是完完全全的超越，为你的朋友牺牲生命。ぜひそんな心を持ってね、この日本に来て何かを学び取って、そしてまた将来私たちがそれぞれの場所において哎，友のために命を捨て、また福音をそのような心で伝えていっていただきたいと思います。让我们就来这样子领受这样子的爱哦，然后在我们接下来人生当中能够把这样子的爱分享出去。でもそんなこと簡単にできないですよね。这个很难嘛哈，没有这么简单哈，だから祈るんです。所以我们要祷告，私たちにはできないんです。我们没有办法做到，だから聖霊が与えられるん所以です。感谢主赐给我们圣灵，皆さん私たち祈って神に頼って让我们来祷告，靠着上帝，力を合わせて、让我们合力在一起，そしてイエス様と共に跟耶稣一起，どうぞ一生の間天国に行くその日まで让我们去到天国，福音を伝え続けていきましょう。直到我们去到天国的那一天，我们一起来传扬他的福皆さん音。必ず大きなね実を結びます。我相信我们都要结很好的果子，祝福され祝福用いられます。被使用一人の宣教師がアフリカからアメリカに戻ってきました。啊！这个一个宣教哦，从非洲去回到美国，疲れ切って戻ってきた時に、很累的时候一緒にその国の大統領も船に乗っていました。啊，这个在这个船上哈，这个总统也一起去了。船が降りる時にですね、赤い絨毯がこう引かれました。哦，这个下船的时候，红地毯等在就是有铺在那里。そこを歩いたのは大統領でした。那走在那里的是大总统。長い間宣教師をして戻ってきたその人を迎えてくれる人はいませんでした。就是可是没有人等着他哈，就是等着那个宣教士。ものすごい悲しい思いで悔しい思いをしました。也许他很后悔，也许他有觉得很这个失败的感觉。皆さんが伝道に行かれるところに赤絨毯が引かれてないかもしれません。也许我们去传道的时候没有红地毯为我们而铺，でもその時イエス様の声が聞こえたんです。可是我们听到耶稣的话。あなたが天国に行った時に、你去到天国的时候，私はあなたを迎える。我会来迎接你。そして生徒たちと一緒にあなたを迎えると言われました。就是和圣徒一起来迎接我们。その怒りと悲しみは消えました。那时候我们的这个愤怒也好，我们的悲伤也好，都会除去。皆さん、私たちの報いは我们得到的回报是什么呢？神が喜んでくださり、就是上帝よくやったと言われる。你们做得很好，做得很好。それだけで十分じゃないでしょうか。我想这已经是足够的了。皆さん、用いられる人もいるでしょう。我们相信当中有很多被使どうぞ用的。傲慢にならないでください。让我们不要骄傲。でも辛い思いをして有辛苦的时候，そういうことであったとしても、有这样子的时候，神が喜んでいてくださることを忘れないで、耶稣真的是很喜悦我们。そして私たちは歩んでいきたいと思います。让我们一起来走这样子的道路。今日は、皆さんと一緒にね、こうやってちょっと寒くなるんでね、本当は車の中でやりたかったんですけど、外でやりましょうって。有点冷了哈，也本来是要在这个巴士上的。でも何か古のイエス様が群衆やまた弟子たちと一緒に語られたそんな、光景を思い出しながら、可是就感受到哈，耶稣跟他的门徒来分享福音的时候，この時を持てたことを嬉しく思います。我真的是很高兴有这样子能够。